はい、今回はね、トマトラーメンです。では、トマトラーメンを食べたいと思います。この、トマトラーメンは、非常に、もう、しっとりとしていて、ちょっとこうねっとりしてる感じですね。でも、ふわふわの卵と、これはこの、麺の柔らかさに、この美味しさがなかなかいいですね。なんかこう、非常にさっぱりとしっとりとしてて、トマトの甘みと香りが強くて、でこの、なんとも言えない味わいがいいですね。ここ麺がね、細いんですよね。細いんだけど、すぐに食べられるみたいで、で、こう、非常にね、美味しいんですね。で、この、トマトの美味しさと、なかなかの、美味しさがいいですね。非常にまろやかで、さっぱりとした美味しさの中にトマトの味がギュッと詰まってて、なかなかこれはこれで結構いける。意外とトロラーメンってどうなのかなって最初思ったんですが、食べると結構いける味わいではないかなというふうに思いました。どうもありがとうございました。